中ちゃんも変に腕力強いから力を入れようとするから柔軟性が全然ないねん。だからこういったらもう分かる、もう硬い、もっと柔らかく柔らかく。でも雰囲気は柔らかく。いやこれめっちゃむずいねんけど。やりすぎてない。あ、いいですよ、なんかみんな。玉取れ。それで。ほれ。近く。もっと近く。俺玉これ。手で取るんですか。ちょっともういいよ。これ痛いよ。意外に難しい。わかる、この感覚まで言う。もうやっぱり。ここからちょっとやってみる。この柔軟性、ちょっとスライドゾーンこれ。な、これに対して。いや、なるいる。あんな無料なすぐんかお前。この試合そんなお前。そんなんで絶対お前できへんで。下はでも難しい。難しい。あと5分で向こう行こうか。オッケー。もうしゃあそんなそこそこ向こうでおっとったよ。持ってことない。森田、これオーダー。はいはい。いや全員やな。はい、これでいいです。手は
お前もちょっと手ええから。いやほんまにいやほんま